For sale. For sales.私たちは四日市の観光や物産を PR するために結成されたご当地アイドルグループです。はい、はい、それでは早速私たちの自己紹介を聞いていただきましょう。はい、四日市のセクシーアイドルセリーヌです。よろしくお願いします。はい、セリーヌ。はい、そして、はい、四日市の末っ子アイドルミルキーこと川崎美幸です。よろしくお願いします。はい、ミルキー。
はい、そして、はい、みんなの元気の源、四日市のニコニコアイドル、ももちゃんこと大西ももです。よろしくお願いします。はい、ももちゃん。はい、そして、はい、愛と勇気が友達よ。四日市のキュートボイスアイドル、ゆうゆうこと相川ゆうみです。よろしくお願いします。はい、ゆうゆう。はい、ということでね、はい、このステージをこの4人で盛り上げていきたいと思いますので、はい、よかったらね、前の方まで来てもらって、うんうんうん、見てくれたら嬉しいなと思います。はい、はい、はい、そして1曲目にお聴きいただいた曲は、私たちのテーマソングとなっている、フェイバリット・オブ・フォー・セールズでした。はい、まあね、この、今回の回というか、うん、持ち時間たくさんあります。あります。めっちゃ長いね。そう。なんで、じゃんじゃん行きたいと思います。そうですね。じゃあ次の曲は？はい、次の曲はですね、もう9月なんですけれども、夏に解禁されるあの曲になっております。はい。はい。ちょっとね、もう夏も終わってきたんですけれども、うん、まだね、ちょっと暑い日もあるので、うん、ちょっとまだ夏気分を味わっていただこうかなと。そう、まだ忘れといて、みたいな感じで。忘れといてっていう、そう、感じでお聴きいただこうかなと思います。はい。それではお聴きください。夏恋、大作戦！Operation of the land of summer season bottom of mine Adequate Dayphone of my father Oh, you know, don't go.
恋大作戦をお聞きいただきました。はい、はい、途中でね皆さん手拍子ありがとうございました。ありがとうございました。めっちゃ気持ちよかったな、うん、めっちゃよかった、ね、嬉しかった、はい、はい、皆さん夏を思い出しましたか。思い出したかな、はい、私らは暑いっていう意味で思い出しました。じゃあね次の曲もいきたいんですけれども、はい、いっちゃはい、いっちゃう、はい、こう下持つと切れるな、上の方もとかな、はい、はい、じゃあ次の曲お願いします。はい、次に皆さんにお届けする曲は、はい、私だけの夜行夜景クルーズという曲で、はい、四日市のねコンビナート夜景がテーマになっていて、そうさっきまでちょっとアップテンポな曲が多かったんですけど、うん、今度はゆったりとしてるので皆さん心を落ち着かせながらゆったりと聴いてくださると嬉しいです。はい、みんな心乱れとった、はい、乱れてます乱れとったか、乱れてた、私も乱れてましたよ、乱れとったか、はい、こっちかな、ここかな、あれあれあれ失礼いたしました。はいはい、じゃあゆゆ、はい、お願いできるかしら。はい、それでは聞いてください、私だけの紅茶野球クルーズ。
がとうございます。私だけのコージアケクルーズをお聞きいただけました。はい、はいはい、今日意外とさ風がさ気持ちよくない、うん、結構吹いとるもんね。結構強いね、うん、の私の前はよく CM でこの写真がみたいななってますけれども、はい、綺麗なところの写真だけアップお願いいたします。お願いします。はい、クルーズでね一回みんなの、うん、落ち着いたと思うわ。はい、落ち着いたですね。はい、落ち着いたですね。落ち着いたところ悪いんですけど、はい、今度はねまた盛り上がってもらおうと思います。はい、続けてね、すごい激しいんやな、はい、激しい曲ね続けて聴いていただきたいです。はい、コニュードくんの行こうお聴きいただきましょう。続けて聴いてもらうのね、はい、続けて聴いてもらいます。はい、ちょっと待ってもらってもいいですか。待つよ。あ、靴紐がほどけちゃった。今からな、うん、踊るのには靴紐踏んでしまうと、うん、それこそ事故になってしまうから、うん、マジの事故になっちゃう。ギュッと押さえといてな、ね、よし、はい、もうちょっと失礼いたしました。まあ行こうかな。はい、 OK。 それでは聞いてください。コニュードくんが行く。Oh,
させていただこうと思います。はい、はい、お知らせというか、まあ、お知らせなんですけど、今後の出演予定やな、うん、はい、はい、します。皆さんよかったらメモ帳を出してメモしてください。はい、はい、あのさっきね、すごいさ、みんなちっちゃい子たちがぴょんぴょん踊ってくれとって、めっちゃ嬉しかった、ありがとう。ありがとう。はい、あのごめんね、それだけど、今後の出演予定お話しします。はい、まず、来月10月の9日、そうやね、そうな、10月の9日に反対側にあります隣四日市さんの方の4階ワクワクふれあい広場にて、私たち毎月第2日を恒例のね、うん、あのビンゴ大会の司会をさせていただいております。はい、ビンゴ大会はね、まあ、ちょっと条件あるんですけど、うん、全然皆さん来ていただきやすい感じにはなっているので、うん、先着50名様なので、ぜひよかったら遊びに来てください。はい、でそちらのイベントにはちょっとすいません、私ちょっと諸事情でお休みをいただくんですけれども、はい、3人はいますので、よかったらね、はい、あのみんなの顔見に来てあげてください、うん、お願いします。はい、ってな感じですかね。はい、うん、じゃあ私から。はい、私たちがパーソナリティを務めるラジオ番組フォーセールズのフォーセールが毎週土曜日の11時からと日曜日の夜22時40分から再放送でお届けしています。はい、はいはい、FM プラプラアプリというアプリを入れていただければ全国どこでもお聞きいただけますので、いっぺん聞いてみてください。はい、お願いします。はい、お願いします。はい、そして私からのお知らせです。私たちは SNS 活動もさせていただいております。はい、インスタグラム、ツイッター、フォーセールズの公式ホームページがありますので、よかったら皆さんね、調べてみたりしてチェックしてみてください。お願いします。お願いします。私たちフォーセールズは新メンバーを募集しています。歌が大好きなよ、踊りが大好きなよ、四日市が大好きなよって方はね、ぜひ私たちのホームページからね、詳細をクリックしてみてください。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ではね、たくさん言ったんですけれども、うん、皆さん記憶できましたでしょうか。覚えれたかな。まあね、あの覚えられないと思うので、うん、私たちのホームページ、まあツイッターもですけれども、見ていただければ、他の出演予定だったり、私たちの歴史だったり、可愛い写真だったり見れますので、うん、よかったら見てください。お願いしますね。お願いします。はい、じゃあ次の曲に行きたいと思うんですけれども、はい、まず曲紹介します。曲紹介は、はい、土鍋でご飯という曲になるんですけれども、うん、はい、土鍋でご飯、実は私たちデビュー曲になっておりまして、はい、私たちフォーセールズは皆さんの、四日市の皆さんのおかげで、なんとデビュー10周年を迎えることができました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、デビューね、10周年だから、10年前はこの土鍋でご飯という曲を歌ってデビューさせていただいた形になります。はい、はい、殿堂入りもしまして、しました。お綺麗な、すごい大きな賞状もいただいて、はい、10年目になりました。あの、私らが10年続けているわけではないんですよ、はい、あの歴代のメンバーがいて頑張ってきてくれて、私たちが今たまたま10年目という節目でここに立たせてはもらってるんですけれども、はい、まあ、そんなね、とても歴史のある曲になるので、はい、土鍋でご飯という曲をお聴きいただきたいんですけれども、うん、その曲ともうつなげて、アスナローという曲も聴いていただこうかなと思います。はい、アスナローの曲紹介ちょっと軽くしてもらっていい？はい、うん、近鉄四日市駅のすぐ隣にある小さい電車、うん、アスナロー鉄道がテーマになった曲になっています。はい、釣り革を持った、ね、こういう動きとかもいっぱいありますので、注目して見てみてください。はい、はい、じゃあ、はい、土鍋でご飯とアスナロー続けてお聴きください。じゃあ立ち位置、はい、こんなとこだったか、あの、はい、はいって大きい声で返事はしたけど、場所が間違っておりました。はい、はい、すいません。それではもう一度言います。土鍋でご飯とアスナローを続けてお聞きください。Thank you.
素敵なご飯
ありがとうございます。土鍋でご飯とアスナローをお聴きいただきました。はい、はい、ということで2曲連続でお聴きいただきましたが、はい、どうだったかな、どうでしたか、どうだったかな、そうそうそう間違った、大丈夫、うん、ちょっ と,、うん、ょっとやばかったちょっとやばかったよね、ちょっと怪しい時あった、ね、そうだ、ね、ったよ、私の場所がない、私がどこに行けばいいか分からなくなってたはい、ごめんなさいね、ちょっと失礼しましたけども、はい、次の曲に行こうかなと思うんですけれども、はい、次の曲紹介は、はい、次の曲はですね、南部丘陵公園から小物の方にかけて走る、うんうん、あの有名な道ミルクロードがテーマになっている曲になっております。はい、はい、みんな、ね、走ったことありますか ねあるかな、ね、やろう、あるかな、あ、それハンドル握ってるハンドルな、うん、はい、なんでね、ドライブしてる気分になりながら皆さん曲聴いていただければなと思います。はい、はい、お願いしますね、うん、それではお聴きください、ミルクロード。マイカーは中古だけど
ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ということでミルクロードを聴きいただきました。はい。